どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ナッツです。本日はバイオハザードレジスタンスの動画になるんですけども、今日はミックステープを使用しないベッカの個人的におすすめな装備構成の一例をご紹介させていただこうかなと思っております。ベッカはミックステープ盛りの装備構成が結構王道だったりもするのかなと思うんですけども、例えば野良でプレイをしているとロケットランチャーがなかなか手に入らなかったりとか、ミックステープとフィーバースキルの相性を 100% 活かして戦うというのもなかなか難しい部分もあるかと思います。ですので今回ご紹介させていただく構成なんですけども、ミックステープを使用せずにシンプルな火力盛りの構成になります。それではまずは今回の構成になるんですけども、フィーバースキルはクールダウン時間短縮のものにしております。そして激化、心眼、クリーチャードロップ、そして装備が FMJ 弾1、2、3、そしてロングバレルの2をつけております。装備構成に関しましてはいろいろな火力系の装備で組み合わせを試してみたんですけども、今回のこの構成は結構安定する印象です。ベッカのパッシブスキルに心眼というスキルがあるんですけども、こちらの影響でクリティカル発生率が上昇しておりますので、クリティカルダメージ、そしてクリティカル発生率を持っていくというのも非常に強力だと思います。クリティカルの発生率がやや高めになってクリティカルダメージもものすごく上がりますので、ものすごく効果力が出て強いと思うんですけども、クリティカル系の装備構成だとクリティカルが出ない場合はそこまで火力が高くないというのも一つの特徴になるかと思います。ですので今回はまた少し違った火力系の構成ということで、クリティカル発生確率をやや上げつつもシンプルに銃器の火力を上げております。まあクリティカル発生確率も多少上げておりますので、結構頻繁にクリティカルヒットが出ることもあるんですけども、クリティカルが出ない場合でも銃器の火力自体を上げておりますので、結構安定して高火力を出し続けることができる構成になっているかと思います。どうしてもクリティカル盛りの装備構成と比べてしまうと最高の火力という部分では劣ってしまうんですけども、こちらの構成は安定して一定量の火力を出し続けることができるかと思いますので、比較的強力な構成になるかと思います。パッシブスキルの心眼も発動しておりますので、例えばショットガンだったりマグナムなどが購入できない場合でもクイックドローアーミーでも問題なく火力を出していくことができるかと思います。今回の構成は火力自体が上がっておりますので、クリーチャーだけではなくバイオコアでもかなり活躍するかと思います。ロケットランチャーだったりその他の強力な武器が手に入った場合はベッカはとても安定して戦いやすいと思うんですけども、手に入らなかった場合でもこちらの構成は結構安定して火力が出しやすいかと思います。ベッカの場合は味方にジャニアリーがいるかどうかでも結構装備構成って変わってくるような気がしますので、結構装備構成迷ってしまう部分はあるかと思うんですけども、シンプルな火力盛り結構強力だと思いますので、ぜひ試してみてください。今回のこの構成でも狙えるときはできるだけヘッドショットを狙った方がダメージは出しやすいかとは思うんですけども、クリティカルの発生確率が多少上がっていますし、シンプルに火力自体が上がっている状態になりますので、頭を狙いづらい状況の時は同打ちでも全然一定の火力は出せると思います。ある程度安定して一定の火力を出したいという方向けの構成になるかと思います。ベッカは実はバットの DPS が結構高めのサバイバーになりますので、バット主体で戦う構成も今考えております。バット主体で戦うと結構クレジットに余裕ができるかと思いますので、そういった構成もまた新しくて面白そうですよね。ベッカのおすすめの装備構成何かありましたら、よかったらコメント欄で教えていただけると嬉しいです。ちょっとお話が変わってしまうんですけども、今月はアップデートの方はどうなるんでしょうかね。一応ロードマップの方で6月は工事中というような表記になっているので、もしかすると今月新しい追加要素とかはない可能性もありますね。毎月おそらくだいたい半ば頃にアップデートが入っていたかなと思いますので、まあちょっと今月は大きなアップデートはないのかなと予想しております。細かい修正や調整の内容が中心のアップデートは入るかもしれませんね。
まあちょっと新キャラの追加をどうしても期待してしまうんですけども、まあもう少し楽しみに待ちましょう。はい、ということで本日はミックステープを使用しないベッカの個人的におすすめな高火力構成、簡単にご紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか？もしよろしければチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。概要欄にツイッターもありますので、そちらのフォローもお願いいたします。それではまた、バイバーイ。